サラリーマン金太。僕はバイキンの金太。社会人1年生。金塊ワークス株式会社の奥地部署で働いている。今は昼休み。昼休みは動画を見てのんびりする。何を見てるかっていうと、ヒーローキンキラマン。世界にはびこる悪いおまんじゅうを倒すキンキラマンはバイキン界の憧れのヒーローなんだ。でも僕はキンキラマンじゃなくて、キンキラマンの敵、おまんじゅうの方が好きだ。そんなやばいことを考えているなんて、他のバイキン仲間には絶対知られちゃいけないけどね。もっちりあんこ、薄いふわふわの皮。おまんじゅう。うわー、なんて可愛いんだ。幸せの塊だよ。癒される。食べてもうまい。まーん。